ちは、あわです。今回はファーラー製のキット製材書を組み立てていきます。照明の作成、組み込みも同時に進めていきますので、ぜひ最後までご視聴ください。では開封。いつも通りランナーむき出しパッケージです。ベース、壁、タンクなどは塗装、メザリング済みです。この時点では気づいていませんが、破損パーツがありました。海外製キットは梱包状態からしてパーツ破損があるものと考えておいていいかと思います。破損箇所があった場合は接着補修して組み立てるのが基本となります。説明書はドイツ語、英語がメインですが、写真があるので困ることはないです。ではベース部分に壁パーツを接着しながら組み立てていきましょう。各パーツを切り離していきます。壁同士をタミヤのセメント白キャップで仮接着していきます。ベースには直角のガイドがあるため、壁同士の接着は角度を意識する必要はありません。ベース部分にもセメントを塗布して壁を固定します。ベースへの接着の時点で壁の直角が確保されます。他の壁も固定していきます。バリ処理は欠かさないように注意。ベースに壁を接着後、流し込みセメントで補強していきます。屋内1階に設置する柱と梁のパーツを準備します。同じに見えますが、番号が振られているので順番に注意。これで屋内の1階部分は完了です。正面の壁を入れて1階部分の完成です。続いて2階の床を固定します。正面は木材の搬入、搬出口が広く開いた作りとなります。次は製材所の照明を作成していきます。 12V 用テープ LED10cm を2本使用します。電源供給に使用するパワーパックとの間にブリッジダイオードを入れているため、 LED にリード線を近づけしています。1階内部の柱と梁に厚めの両面テープを貼っておきます。作成したテープ LED を両面テープに貼って組み込んでいきます。1階部分の照明はこんな感じに組み込みました。次に2階の屋根にも厚めの両面テープを貼っていきます。そしてこちらにもテープ LED を固定して2階の照明を組み込みます。照明のリード線をベースの下まで通して屋根を接着します。反対側は屋根は2箇所ありますが、1箇所だけをまず接着していきます。次に2階部分の正面側の壁を取り付けていきます。屋根が1箇所あるだけで垂直のバランスが取りやすくなります。次は3階部分を組み立てていきます。3階には内側に取り付ける壁がありますが、ここが取り付けにくいですね。できれば正面の壁に対して直角に取り付けたいところですが、どうせ内側の見えにくいところなので妥協しています。側面と裏側の壁パーツを切り出していきます。壁同士を接着していきます。後で2階屋根の直角に合わせてはめ込むことになるので、角度は気にせずに壁同士を仮固定していきます。角度は多少歪んでいても後で修正が効くので仮固定を進めていきます。最初に組んだ正面の壁を合わせてひとまず3階部分の壁を完成させます。この時点で正面内側の小さな壁はかなり隠れてしまいます。
直角に固定できるに越したことはないですが、妥協しても問題ない理由がここにあります。説明書の手順通りに進めていくと、次は屋外に取り付ける屋根作成です。1階部分の外側の壁に取り付ける屋根で、柱と屋根だけの単純構成です。次は2階の残りの屋根パーツを切り出し、ヤスリ掛けを行います。そして先ほど組んだ3階部分を取り付けていきます。この時点で正面から左と裏側の壁の直角が確保できます。正面の壁も2階の壁と水平に固定することで歪みを矯正できます。3階の壁の直角を確保しなくても大丈夫な理由がここにあります。もう一方の2階の屋根を接着して2階の完成です。照明は1階と2階に入れましたが、3階にも入れることにしました。追加でテープ LED をもう1本作成しました。照明組み込みの前に3階の屋根を組んでおきます。照明の組み込みは後で行うとして、次は屋外の組み立てへ進みます。屋外屋根の柱の一番外側1本に破損があり、細すぎるために接着が困難。一体化した柱パーツのままでは使えないと判断し、加工することにします。柱を1本ずつに分け、ベースへの固定にフォーリッジを加えていきます。これで1本ずつを独立して立たせることで屋根の固定を可能にします。折れていた柱はプラ棒を代用して固定することにします。本来は一番外側に来る折れていた柱を中央寄りに立てます。折れて柱がない箇所にプラ棒を入れて、屋外屋根の柱完成です。屋外柱の接着乾燥待ちの間に3階に照明を入れていきます。屋根に LED を貼り付け、リード線をベース下へ通していきます。リード線を通したら屋根を接着して固定します。一体化の柱から独立した柱となって安定感を欠いていました。でも屋根を固定することでしっかりと安定してくれます。もう一箇所先に組んでいた屋外屋根を接着していきます。次は屋外のタンクやパイプなどの組み立て固定となります。タンクを組んでパイプを取り付けて流し込みセメントで固定。接着面が狭く細長いパーツのため、接着と固定がなかなか不安定です。3階屋根へと取り付けていきます。接着には流し込み用のセメントを使用しました。屋外の階段手すりを用意します。一番上の柵を折り曲げる必要がありますが、破損リスクが高い加工です。階段パーツに柵をセメントで接着していきます。折り曲げた柵の接着は後で行います。まずは側面の固定が大事。側面の柵の固定後に折り曲げた部分の柵を接着します。ただ簡単には接着できないため、3階の壁への接着も同時に行います。階段と3階の壁と両方に曲げた柵を接着させることで安定化を狙います。階段を降りた位置の足場を2階屋根に固定します。屋外に設置するタンクを組み立てていきます。他にも2階屋根の足場がまだあるので、まとめて組んでいきます。組んだタンクをベースの屋外部分に接着して完成です。
では、レイアウトへ設置していきます。リード線をボード下へ通します。設置場所が決まったら、周囲に木材を並べていきます。製材所の周囲に樹木を植えていきます。接着せずに突き刺すだけです。さらに周囲にフォーリッジを固定していきます。レイアウトに設置完了後に照明の点灯テスト。2階と3階はほぼ吹き抜け状態です。そのおかげで照明の明かりが屋内に広がってくれています。今回は製材所の組み立てと照明組み込みを行いました。模型に関する動画を投稿していますので、ぜひチャンネル登録をよろしくお願いいたします。ご視聴ありがとうございました。